いやー、やっぱり それぞれがやっぱりソリストなので、もうハーモニーバッチリですね。バッチリですね。すごい緊張しました。そうですか。全然そうは見えないんです。いろんなちょっとハプニングがありつつ、最近いましたね、今ね。いやー、素晴らしい。カバーがそろって。転がって。そうですね。でも素晴らしいですね。素晴らしいですね。あれちなみにあのベースっていうか低い声歌ってる方。私です。はるかです。マイクのヘッドが飛んでった子です、ね。ごめんなさいね。普通ほら同じ音域で、はい、あの下の音を出すと非常に安定するんですけど、バッチリハモってましたね。本当ですか。ありがとうございます。ございます。はい。はい。それですね、2009年3月31日、まあ、独立したということでしたが、はいはい、その後の1年、2009年8月12日に、このレコーターから、クラブ歌で、レコチョククラブ歌で総合1位、はいはい、雪という曲。雪という曲ですね、はい、すごいですね。これはもうなかなかできないことですね。そうですね、もう皆さんのおかげです。応援してくれる、はい、なるほど、はい、はあの総合とかいうのはやっぱり全体のことなんですか。そうですね、あのクラブ歌っていうサイトがあるんですけど、はい、そこで見事1位、はいはい、これも実力もあのね、もちろんでしょうけど、そういうあの聞いてくれるお客様がいて初めてね、こういう世の中に出てくるわけですから、はい、ありがたい話ですね。ありがたいです。で2009年11月に、まあ、あのメンバー自身が社長を務めてる音楽事務所株式会社リンク、はい、設立したんですね、はい、うちのリーダーのレグが社長で、はい、頑張って活動してるわけです。どうですか、いかがですか社長。やっぱりあのみんなメンバーみんなだと思うんですけど、はい、アーティストである顔と、うん、そのやっぱスタッフの方がいないので、はい、その事務とか事務的なこともこなさなきゃいけないので、うんうんうん、その両立が大変ですね、はい、まあ、あの歌をね歌って届けていれば絶対いいことありますので、はいはい、頑張っていただきたいと思います。ありがとうございます、はい、頑張ります。なんか地元のてか岡山の方で FM の方もなんかちょっとされてるってことですね。そうですね、はい、レギュラーでさせていただいてます。はい、そうですか。なんかあのこの1年で自分たちがすごく成長したなっていうところはなんかありますか。あのもう感謝の気持ちというのがもう常になんか、うんうん、あの事務所でレコード会社に入っていた時は、はい、あの当たり前にやってもらっていたことが、はい、あの今こうやって独立してあの見てね、本当にいろいろ感じることっていうのがたくさんあって、うん、本当に、うん、本当に一人一人の皆さんのおかげで、うん、ミッシングリンクっていうものが成り立っていたんだなっていうのも実感した年ですね、はい。まあ飛躍の年にしたいですね。今ですね、シンクロプラスを聞いてくださってるリスナーの方からメッセージを頂戴しました。ありがとうございます、ね、ラジオネームジョーさん、はい、マサルさんって書いてありますね、はい、はい、ですね、こんにちは、お疲れ様です。いつもブログ楽しく読ませてもらってます。はい、急なラジオ出演、仕事中だからせめてメッセージでも届ければと思い、神戸から応援送信します。ありがとう。もうもう間もなくリーダー、めぐちゃんの誕生日ですね。おめでとうございます。ありがとうございます。前通しになりますがおめでとうございます、ってメッセージですね。仲の良い4人だから一緒にお祝いすると思うのですが、育ち盛りといって食べ過ぎには注意だよ。はい、4月になりまだまだ寒い日がありますので、気を体に気をつけてください。これからもたくさんのいい曲が生まれることを楽しみに待っていますっていうメッセージでございます。ありがとうございます。嬉しいですね、こういうメッセージ、ね、声だからですかね。仕事頑張ってほしいですね、ここ。休憩中みたいなことなんで、頑張ってください。はい、今ね休憩中だそうです、ね、はいはい、そうしましたらですね、はい、ここであの皆さんのねちょっとお、まあ一人一人のね、まあ、考え方を作りたいとか夢とか目標とかを、短くですね、はい、リーダーのメグさんから、はいはい、そうですね、あのミッシングリンクはジャンルにこだわらずに、はい、本当にたくさんいろんなジャンルの曲を作ってるので、はい、もっともっといろんなミッシングリンク、まだ見たことないミッシングリンクもたくさんあるの で、はい、そうですね、たくさん曲を皆さんに届けられたらなと思います。はい、香川県高松出身の翔子さん、翔子、はい、です、
皆さん今日はありがとうございました、はい、私たちはライブもたくさんやっていますので、うん、ぜひ、ホームページなんかでライブ情報とかもアップしているので、はい、ライブにも遊びに来てください。遊びに来てね。どこだ、どこだ、熊本出身のはるかさん、はい、私たちミッシングリンクは今はまだ CD がリリースできてないんですけども、はい、去年からずっとレコチョククラブ歌の方で、うん、はい、着歌を配信しているので、はい、そちらをぜひチェックしつつ、また新しい曲が出るんじゃないかなっていう気配がしているので、皆さん要チェックでございます、はい、よろしくお願いします、はい。そして岩手県出身のゆうさん、はい、では私は夢を大きくということで、はい、大きいな夢を言いたいんですけれども、はい、まあ、本当にミシンリンクはもうエンターテイナーになりたいなと思っていますので、はい、本当に音楽だけじゃなくてライブに皆さん遊びに来ていただいて、はい、もうなんていうの、楽しいこととかさ、たくさんいろいろやったりとか、うんうんうん、もうアジアにもね、行きたいと思ってますので、はい、大きな夢は、ね、なので一人一人の、ね、皆さんの力をお借りして、ミシグリンクも、はい、もう今年もっと、ね、大きくなっていきたいなと思いますので、はい、皆さん応援よろしくお願いします、はい、お願いします。何か4月29日に原宿の方で、はい、なんかコンサートがあるという、はい、ライブがあります。原宿の KDDI、 はい、そうです、テキスト通りの近くですね、リングスタジオ、そうです、無料なので、はい、ぜひ、はい、たくさんの人に来ていただけたらと思います。これはですか、ホームページのアドレスということで、はい、ミッシングリンク .jp、 はい、はい、ミッシングリンク .jp です。 で、はい、これにアクセスしていただければ、はい、ね、ね、あとは検索でミッシングリンクと入れていただければ、はい、なるほど、はい、じゃあ今後そういったライブとかブログとかを活用しながら、はい、あれですか、もう、いろんな全国に回るというようなことも将来的には、そうですね、はい、ぜひライブで回りたいと思ってます、はい、いいですね、はい、三沢さんどうですか、ついてまいりますかぜひお願いします、はい、ぜひ来てください。クラクさんどうしてもなんか行きたい顔してますね、はい、もうもちろんね、ビジュアル的にも素晴らしいんですけど、歌がもう素晴らしいですね、ぜひ大丈夫です、ぜひ大丈夫です、ぜひください。もう私も全然違う話になっちゃうんですけど、合唱団の指揮者をやったことがありまして、そうですね、こうハーモニーとかちょっとうるさい方なんですけど、ちょっと今日感動しました本当ですか、ありがとうございます。ぜひね、一人でも多くの方に、そうですね、ミシングリンクさんのね曲を聴いていただきたいと思います、はい、うん、はい、はい、今日はですね、はい、わざわざお越しいただきましてありがとうございました。ありがとうございます、失礼いたします。お相手はクラークとミサヨです、はい、どうも失礼いたします、ありがとうございました、バイバイ、はい。